不倫、みだらで、薄汚く、非常識な欲望、家族を裏切り、周囲を傷つけ、友達を失い、すべてを破壊する許されない恋。不倫は究極の恋愛の形よ。このまま女を捨てて一生終えていいの？私も今の生活を捨てる気はないわ。でもほんの少し刺激を求めて退屈な毎日を忘れさせてくれる。私は若い男とチャラチャラ不倫するよりあったかい家庭が作りたいんです。今夜は今夜くすぐるような青少学園の北野と申します。お怪我大丈夫ですか？今彼のこと素敵って思ったでしょ。31歳結婚5年、夫は7個上、子供なし。33歳、結婚2年目、妻は1歳上。夫がもう自分を愛してないことを知ってるの？本当の恋愛なんて結婚してからじゃなきゃできないわ。普通、届けてますよ。これ以上親しくなってはいけません。絶対に。神様、ごめんなさい。自分が奥さんのいる人を好きになるなんて想像もしてなかった。ただこれ以上進むと後戻りできなくなる。いや、ママにも秘密があるのかなって思ってまさか浮気なんかしてないよね？そんなことしたら私殺すからね、相手の女。今不倫する主婦が多いって言うじゃない。バレたら一巻の終わりだぞ。奥様不倫してますよね？もたもたしてないでさっさと抱き合ったら。最低ね、泥棒猫。彼女とは二度と会わないで。愛してるわ。恋は女を嫉妬に狂わせ、人のものを奪えとそそのかし、私の世界は壊れていきました。家に帰って母親に戻るんだ。お前が好きだよ。賢いふりして生きてきたけど、とうとうメッキが剥がれたわ。僕たちがやってることは決して許されることじゃない。飛び降りたら簡単に死ねるよね。先生、電話やメールでの連絡も一切取らないと誓っていただきます。この条件を破って会った時は。誓います。私の恋はみんなの笑顔を奪いました。さよなら、北野さん。夫のある身で奥さんのいる人を好きになった私は罰を受けました。離婚して家族も仕事も住むところも失い、奥さんの元へ戻った彼のことなんて忘れたつもりでした。神様は私を試していたのでしょうか。私たち話してもいけない。もう会っちゃいけないんだよね。だからこれは独り言。今度こそちゃんとする。信じてほしい。神様、あの人を私にください。純愛ごっこのつもり？ダブル不倫して逃げてきたって噂だよ。じゃあ奪っちゃおうかな。好きなんだ。いつまでも席抜かないでズルズルしてるから。簡単に行かないんだよ。簡単に。どうして私じゃなくてあの人なの？最後だから、もう少しだけ。昼顔。